中年オタッキーです、とうとう夏本番になりましたというか、多分台風影響なんでしょうけど、むちゃくちゃ暑くなってますね。皆様もね、熱中症には十分お気をつけください。以前から言っておるように、水分だけではなく塩分もしっかり取りましょう。まあ、そんなわけでちょっとね、バタバタ動いて汗をかいているオタッキーでありますが、今日はね、贈り物がまた来ましたので、それの紹介と、ちょっとハードオフでね、カメラ買ってきましたので、それも紹介してまいります。それでは動画スタート。はい、そんなわけで開封してまいりましょうか。またハサミを忘れた。無理やり開けていこうと思います。無理やり開けた方が尺的にはいいのかもしれませんが、今回ちょっと難易度高めだぞ。よよ、はい。まあ飴を送ってもらったわけではありません。でもパイン飴大好きです。塩パイン飴なんで、これ熱中症対策にもいいんでしょうね。で、梅蜂蜜のダメ、非常に美味しいですよね、これね。加藤っていうメーカーですけど、ね、どっちも加藤ですね。さあ、ビッグソースカツ。ビッグソースカツ、酒の当てに。ビッグソースカツ、3つ入ってます。ありがとうございます。あ、なんかフィルムが入ってる。あ、上海 GP3400 ですね。これ多分ね、ドイツのなんだっけ、名前忘れたの中身で、中国で作られているモノクロフィルムだと思いますが、全色んカラーの全色って書いてあるからカラーだろうな。初めてかも。ちょっと調べてから使いたいですね。カラーネガフィルムね、非常に高額になってきておりますので、最近はね、ちょっと注目のフィルムかも。はい、来ました。ペヤング。きんぴら風って今回来ました。結構ね、このペヤングの焼きそば、これ限定品なんかしたけど、美味しいんですけど、美味しいと思ってね、買おうと思ってもね、手に入らないんですよね。まあ、とりあえず、これいただこうと思います。ありがとうございます。で、今日の本題に入ります。レンズを送っていただきました。ミノルタのキャップがついておりますね。でもミノルタのレンズではなさそう。タムロンですね。タムロン AF アスフェリカル XRDI2LD 18200、高倍率ズームになりますね。非常に美しいです。ぐーんと伸びます。むちゃくちゃバリ玉ですね。ちょっとホコリが入ってるけど、まあそれはズームレンズではまあ当然というか当たり前なんですけども、このレンズをね、送っていただいた理由っていうのが、このカメラなんですね。はい、これ先日うーちゃんさんからいただいたね、コニカミノルタ α7 デジタルなんですけど、まあこれに使ってくださいということでね、早速つけてまいりましょうか。こんな感じになりました。18mm から使えるのは非常にありがたいですね。なぜかというと α7 デジタルはね、 APS-C 機なんで、おお、この距離でピント合うんか。 200mm ですげえ、マジで 200mm で 45cm からピント合うの、
すげえ、このレンズすげえ。うん、映っておりますね。いや、ありがとうございます。ちょっとね、ちょっと予想外でした。1855とかソニーのあたりが来るのかなと思ったらね、タムロンの18200という高倍率ズーム来ました。これフルサイズでも使えるのかな。ちょっとやってみましょうか。とりあえず電源を落としの、よいしょ、レンズ取り替えの、よっ、電池入ってたよ、入ってねえや。あれ、電池が入ってる。 A マウント、 A マウント、はい、電池が入ってる A マウント機、アルファ 9XI が来ました。よっよっ、あー見事に蹴られてます。どうやら APS デジタル専用レンズのようです。はい、そのわけで、このレンズいただきました。今ちょっとアルファ9についてますけど、どうやらソニーのA マウント機に主に使われるんでしょうけど、まあ同じ A マウントなんで、アルファ7デジタル、コニカミノルトのアルファ7デジタルに、使えるようなので使っていこうと思います。ありがとうございます。たくさんのね、おやつと、カップ焼きそばと、あと貴重なレンズ、結構これ面白いレンズだと思います。最短撮影距離45センチで200ミリで撮れて面白いですよね。の紹介でした。で、ここからはね、ハードオフでカメラ買ってきたんですけど、はい、これが面白いですよ。ででん。超不格好なカメラ。これね、京セラの 210AF っていうね、カメラになります。これ、550円でした。掛川のハードオフで購入してまいりました。で、なんでこれ買ったのかというと、京セラの AF200 っていうのは持ってたんですけどね、動作がめちゃめちゃ不安定でね、試写するのにめっちゃ時間かかったんですよ。でもね、レンズはいいんですよ。はい、レンズここに用意しましたが、これね、京セラレンズ AF3570 3.3 から 4.5 マクロということで、おそらくは富岡工学のスタッフが作ったレンズではないかと言われているモデルです。で、ライカと提携が解消になって、本来はバリオズナーになる予定だったという噂もありますが、まあこれはあくまで噂にすぎませんけどね。このレンズ使いたくて使いたくてしょうがなくて、ボディ探してたんですよね。で、入手できましたんで、つけていこうと思います。なんかかっこ悪いな。さあ動くか。ああ、なぜかブラックアウトした。もしかして、きたきた、ミラーがねずれてるんですよ。これね、この当時の京セラのカメラの持病ですね。ミラーが落ちてきてる。まあミラーはちょっとじっくり直そうと思いますが、とりあえず動きました。レスポンスは良さそうなんでね、使っていこうと思います。でね、このカメラ何が面白いかって言うとね、ストロボが面白いんですよ。これね、これ正しい姿ではないんです、実は。よっ、ん、どうやったっけ、よし、はい。これ撮れるんですね。これ面白いな。
取れるんですよ。これ外付けストロボなんですね、実はね。こんなカメラあったんですね。いやー、まあね、あの 200AF に比べ、 200AF が実は調子が悪いんですよ。接点が調子悪くて、それだけなのかもしれないですけどね、 AF の精度は良さそうですので使っていこうと思いますが、とりあえずミラー貼り直さなきゃいけないな。これ本当面白いね。これ溝にはめてね、で、よっと、よいしょ、これで固定するんですね。うん、面白い。ミラーは直さなきゃいけないけどね、よっと。マニュアルフォーカスにしないと切れないのか、レンズ外した状態では。こんな感じになりますね。シャッター速度何分の1まであるんだろう。あ、一応2000分の1まであるんですね。まあ 2CR5 っていうね、弱点を持って電池がね、高い電池なんですけども、それ以外はね、まあ見た目もユニークですしね、レンズもね、おそらく富岡が作ってるだろうということでね、面白いカメラになっていくと思いますので、使っていこうと思います。ていうかね、カメラ増やしすぎですよね。もうね、回ってないのにいい加減にしろって話ですけどね。あの、欲しいものは買えというね、字で言ってますんでね、おたけの持論を字で言ってますんで、欲しかったら買います。はい、今日のね、カメラの紹介、いただき物の紹介はこんな感じになってまいります。ここからはね、視聴者様の作品投稿のコーナーになってまいります。はい、作品投稿のコーナー。今日のトップバッターは、臭い光子さんですね。はい、お仕事お疲れ様です。東京の修理屋に見積もり依頼したら2万5000と言われ、泣きながらシルボリバネの固着を直したレンズを使い、撮影してみました。よろしくお願いします。タイトルは、朝のお散歩コースの公園にて、カメラニコン F2 フォトミック、AI ニッコール 85mmF2S、フィルム期限切れコニカミノルタセンチュリア200、感度100で撮影、絞りが、開放250分の1秒ですね。俗に AIS レンズと言われるタイプのレンズですが、開放のボケが美しいことに購入後30年近く経過してから気づき、過去笑い、これからもっと使ってやると決意を新たにしました。それでは、ということで作品なんですけどね、作品はね、ちょっと朝の早い時間、まあ、光がない時間ということで、朝の雰囲気が非常に漂っております。確かにボケは美しいですし、解像度もすごいですね。開放でこれか、すごいな。ボケ、開放このボケ、なかなかいい写りですね、これね。いやー、ニコンのレンズって僕印象的にはね、ボケがあんまり良くないっていう印象、解像度は抜群で、ボケがあんまり良くないって印象ですけど、これは本当にいいですね。どんどん使っていってくださいね。臭い光子さん投稿ありがとうございます。次はアルパカチャさんの投稿ですね。ジュネオタキさんはこんばんは、アルパカチャです。前回も写真紹介ありがとうございました。画像の送信エラー多発、失礼しました。今回の作品投稿のコーナーに投稿させていただきます。写真は3枚の組写真です。カメラはニコン1V1、 レンズは、1ニッコールっていうか、これ VR10 から30mm F3.5 から 5.6PD ズームです。組写真は初めてですので違っていたらすみません。タイトルは夏のツーリングということですね。1枚目と3枚目はトリミングしてあります。今回はデジタルで撮ってみました。フィルム写真のデータもまだまだありますので投稿したいと思います。では暑い日が続きますが動画の投稿を楽しみにしてます。これからも配信頑張ってくださいということでありがとうございます。で、作品なんですけどもね、夏のツーリングということで、1枚目がひまわりの写真になっておりますが、日光湾のね、解像度結構こういいんですね。ニコン V1 ということなんですけども、2枚目はバイクの写真になっておりますが、これ先日も紹介した NV400 だったかな、非常にね、珍しいバイクになりますが、この角度で撮るのがやっぱり王道って感じの、バイクになりますかね。アメリカンですね。で、3枚目はミラーとなっておりますね。ミラーの画像ですが、これミラーにひまわりが映ってたら最高だったかもということが、ありますが、まあ海もね、夏のの景色ということで、これはこれでいいんだと思います。アルバカチャさん投稿ありがとうございます。組写真はこんな感じでね、一つのストーリーになっているのが、理想的です。これも完全にいい形になっていると思います。はい、投稿ありがとうございます。次はね、タコマルさんの投稿ですね。
中年オタッキーさん、おはこんばんちは、たくまるです。今回はこんなんでも投稿していいのかなと思いながらの投稿です。タイトルはもはや写真じゃないでお願いします。とある公園で撮影、フジクロームベラビア50、いつ切れたかわからない期限切れフィルムを使用、原則上がってきたの見たらドヒャーっていうくらい全コマとも紫っぽくなっていました。なんとかスキャンソフトの設定をいじって色かぶりはなんとかクリアして読み込んだもののかなり画像がザラザラに、それならいっそのこと絵画風にしてしまえと今回は振り切った編集をしてみました。これがプリントしてみたらまあまあいい感じ。たまにはこうやって遊んでみるのもいいかもですね。カメラはニコン FOS、 レンズはメモし忘れて確かニッコール HO と 28mmF3.5 だったかと思います。写真2枚目は何も調整せずにそのままでスキャンしたものも参考までに投稿します。よろしくお願いします。ということでね、1枚目はね、絵画調理ということで、かなり期限切れをね、期限を過ぎたベルビアで撮ったものになるんでしょうけど、これね、面白い感じですよね。ちょっとね、芸術っぽくなってるんです。真ん中の方はね、普通の色なんですよ。でもね、ザラザラでね、ちょっと油絵っぽいですね、これね。本当に面白いな、これ。すごい面白いと思います。で、2枚目はね、その元データですけど、よくこの元データから1枚目を導き出しましたね。これはすごいな。どうやったんだって感じですね。いや、期限切れフィルムのね、耐えということで、これも偶然の産物っていうの結構、以前からね、作品投稿されてますけどね、偶然の産物が面白かったりするんですよね。意図的にいじったデジタル、偶然生まれた、絵画調の絵とかね、まあ、それのね、デジタルに比べるとね、その、偶発性っていうのが面白いんだと思いますね。期限切れフィルムね、最近流行っております。どんどん使ってみてはいかがでしょうか。はい、それではね、たこまるさん投稿ありがとうございます。で、次はね、ドリームロコモーティブ様、今回贈り物をいただいた、ドリームロコモーティブ様の投稿ですね。いつも楽しく拝見しております。それにしてもここ最近の作品投稿のレベル高すぎて皆さんすごい。今回組写真3枚を お送りさせていただきます。フィルム高騰によりストックしているカラーフィルムの消費を抑えるため、カラー撮影はどうしてもデジタルの出番が増えております。タイトル、楽日のロマンス。カメラ、ソニー α7、レンズ、ミノルタ AF3570F4。マウントアダプター LAEA4 使用。撮影場所、新潟県磐越西線の、磐越西線の真おろしっていうところですね。今年の5月のゴールデンウィークに撮影したもので、ちょうどこの時期は SL 通過時刻の18時20分は夕日と SL を絡めた写真が撮影できるため、SL 好きなら足を運ぶ定番のスポットで、私も何度となく訪れています。ただ、この場所に来て毎回悩むのが夕日の光で、車体をギラリと輝かせる写真を撮るか、逆光のシルエットを撮るか、過去には 4K 動画もギラリと輝く車体と田植え前の水面を絡めた満足のいく撮影ができているので、今回シルエットでドラマチックがシーンを狙ってみました。よろしくお願いしますということですね。で、作品3枚なんですけどもね、1枚目はね、もう雑草をね、後ろボケにしてね、撮った写真になり、ものすごい色ですね。これ濃い色が出ております。で、2枚目の方はね、踏切をね、シルエットにした、夕日になっておりますがね、完全に逆さミラー状態になってます。これ50対50でも面白かったかもしれないですけど、いい色になっておりますね。で、3枚目はね、SL が通過した後の写真ですね。これはいい感じになっておりますね。タイトル画面いっときましょうか、3枚目。ドリームロックボディさん投稿ありがとうございます。はい、次なんですけど、カンカンさんでよかったのかな、こんな名前だったかな、カンカンさんの投稿です。こんばんは。夏の暑さも本番ですねと言いたいところですが、ゲリラ豪雨に見舞われたに急に気温が下がったり夏らしくない天気が続きますね。今回の作品特攻は2枚です。水戸黄門が御印書というものかなとしていたと言われる茨城県の西山荘の写真です。2枚ともカメラペンタックス LX SMC ペンタックス F1.4 50mm、コダックカラープラス200で撮ってきました。1枚目、石碑の中のベンチ、2枚目は散策ということで、実は2枚とも絞り設定を変えるのを忘れて撮り続けてしまった作品なんですが、案外うまく写っていたので投稿しました。特に2枚目の写りがジオラマ風になっていて気に入りました。よろしくお願いしますということですね。で、作品なんですけどもね、これね、石碑の中にね、ベンチを映してるんです。これミラー現象になっているんですね。これは面白い作品ですね。これね、ちょっとね、甘さがあることはあるんですけど、まあ、これは反射だからしょうがないっちゃしょうがないな。光がもうちょっと強かったらもっと面白かったんですけどね、ちょっと惜しい。それかね、寄って撮るのもありだったんです。
ですね。で、2枚目なんですけどもね、2枚目はね、非常に面白い構図になってますね。手前を引っ張ってぼかして奥をピント合わせているという、このパターンだとね、手前にピント合わせて奥をぼかすっていうのはね、オタッキーはよくやるんですけど、逆パターンになっておりますね。非常に面白い構図。確かにジオラマ風になってますね。うん、面白い写真になっていると思います。カンカンさん、投稿ありがとうございます。でね、作品投稿のコーナー、ちょっとね、待ちが増えておりますが、まだ投稿をどんどん募集しております。最近ね、動画の本数増やしているのでね、投稿のね、ルールは、このチャンネルの概要欄に記載されておりますので、投稿のね、ルールに沿ってね、Twitter のね、DM で投稿することになりますので、よろしくお願いします。ここからはね、俺のカメラのコーナーになってまいります。はい、俺のカメラのコーナー、今日は辰宮さんの俺のカメラですね。こんにちは、辰宮です。今日は俺のカメラに投稿させていただきます。先週オタッキーさんがツアイスイコンの紹介されているのを見て、うちにもスプリングカメラがあったと思い出し、急遽出動となりました。コニシロクパール3です。1955年発売ですが、今でも通用する描写力だと思います。よろしくお願いします、ということですね。でね、写真なんで、作品なんですけど、コニカパール3。これ縦構図で撮られておりますがね、この当時のスプリングカメラでね、このレンズの蓋にね、爪がついておりまして、その爪を出すと、こう、縦構図でね、置くことができるんですね。これでセルフタイマーを使うとね、縦構図の記念写真が、セルフタイマーで撮れるということになっておりますね。で、作例をね、送っていただいておりますが、すごいですね、これ。このね、立体感。すごいと思いますね。コニシロクパール3なんですけどもね、これレンジファインダーだったのかな。おたきちょっと触ったことがないんですけどね、一応ね、窓が2つあるんで、レンジファインダーなのかもしれないですね。どうやって連動させてるんだろう。ちょっとレンジファインダーかどうかちょっとまだ調べてないんでわからないんですけどね、非常にいい写りになっておりますね。まあおたきもね、そのうち、入手したいと思いますが、とりあえずはセミパールの写真撮り記録が先かな。そんなわけでね、辰宮さん投稿ありがとうございます。ここからはね、やったやっちまったコーナーになってまいります。はい、やったーやっちまったコーナー。今日はね、シオンさんのこれ、やったーかな?やったーですね。やったーやっちまったの投稿です。初投稿、今回はやったーです。旅の中でもらったキャノン EOS 5 ですが、出会った方から使ってないのいると言われて、すごくほこりかぶった状態でいただきました。動かなかったら処分していいからと言われて、そのままファミレスで清掃していると、ボディはカビも傷もほとんどないピカピカでした。レンズはぐちゃぐちゃのボロボロでしたので、いつか使えるレンズを手に入れて使ってみたいです。ということですね。もらった状態、1枚目がね、もらった状態。すごいな、これ。納屋かなんかに置いてたって感じなのかな。もうレンズはね、ここから見ても分かるようにね、ちょっと汚れてますね。カビかな、多分。で、2枚目は磨いた後ですね。ファミレスで磨いたということで、あんまりホコリとか落としちゃダメだぞって感じなんですけど、本当に綺麗になりました。EOS 5はね、もう結構古いカメラになってきますんで、まあ、90年代前半のカメラになってきます。で、これサブ電子ダイヤルが非常に壊れやすくなっておりますので、シオンさん、サブ電子ダイヤルは丁寧に扱ってください。オタッキーは二度壊してます。二度壊して二度ともね、EOS10 か。EOS 10のね、ジャンクから移植しましたけど、全くぴったり合います。サブ電子ダイヤルがないとね、このカメラかなり苦しいカメラになるんですけどもね、AF はね、視線入力、世界初の視線入力 AF ね、今 EOS R3 にも採用されてますが、搭載されておりますのでね、ぜひ楽しんでみていただけたらと思います。レンズはね、適当にハードオフとか巡ったらね、多分ね、EF3570 のね、初代が手に入ると思います。3570映りが非常にいいんでおすすめです。はい、今日のね、動画はこんな感じになっていきます。いかがだったでしょうか。今ね、作例っていうか、結構ね、取りあぐねてます。天気が悪いっていうのもあって、取りあぐねていますが、一応ね、3本ほど上がっておりますので、まあ動画継続することはできると思います。
で、デジタルでもね、今回ね、いただいたレンズありますんで、まあ、このレンズでね、撮っていこうと思います。はい、そんなわけで今日の動画はここまで。また次の動画をお待ちください。高評価、コメントの方ね、どしどしお願いします。高評価はね、ポチッと押すだけなんで、コメントの方はね、全部一応ね、返していく予定になっております。見落としとかあったら本当にごめんなさい。一応ね、週末にまとめて返していく形になっておりますので、コメント入力されて返信はしばらくお待ちください。で、チャンネル登録なんですけどね、順調に増えていっております。コンスタントにね、ずっと右肩上がりで一度もね、右肩下がりになったことがない、チャンネルになっておりますが、まあ、増え方はぼちぼちということでね、マイベースでやっていこうと思います。目指せ1万人ということですけど、1万人になるのに果たして何年かかるのか。そんなわけでね、今日の動画はおしまい。また次の動画でお会いいたしましょう。ごきげんよう。さよなら。